何？なんて言ってんの？わかったわかった。はい、どうも、水溜りボンドです。トミーです。ちょっとね、今日はね、家に、正月で実家に帰ってるので、せっかくだからね、彼をね、少しフューチャーしてあげようかなと思って。えれ？何？いい、そこじゃないよ。乗っていいよ。ねえ、ビーちゃん？やっぱいいやじゃないんだよ。全然来ないじゃん、お前。どうしよう。いい、いい、そこで寝るの。お前、そこ見えてないんで、誰にも。いなくなったよ、お前。ちょっと、こっちおいで。てか、こっちも、めんどめんど、もう入ってないから。まあ、普通に犬と戯れるのとか、そんな、いや、見たくねえよってなると思うので、カンタがね、絵を描いて、で、またなんかね、違うやつも出るらしいんですけど、昔さ、無限ガチャってやったじゃん。それをね、こう、犬ってガチャ引けるのかなっていうのをちょっと知りたかったから。いい、いい、アホ置かなくて。なんで置いてんだろう。ちょっと犬はガチャを引けるのかどうかちょっとやってみたいと思います。いくぞ、ピー。よいしょ。無限ガチャっていうのはこうやってなってて、で、ここをやって押す、開けるみたいな。で、これに、僕とかカントがいるらしいんですよ。なので、ちょっとね、結構普通のガチャと違って、こう指の動きが難しいから、できるかちょっとわかんないんですけど、ちょっとやってみたいと思います。いくぞ。いける？いける人は？いける？よし、ちょっと手貸して。バカバカ、コレクション、戻って。閉じて。ほら、上手。モアイ像。弾けるんだね。犬の肉球でも。モアイ像が出ました。もう一回やろうぜ。もう一回やる？違う違う。閉じて。もう CM を閉じて。ピコモン、ピコモンだって。これね、無限ガチャ、俺もうガチャほんと大好きで、ガチャやりだすとね、もうずっとやっちゃうんだよ。ということでね、なんかもっと苦戦すると思ったんですよ。でも、これ毎回思うんですけど、B じゃ肉球見していい？これB の肉球って、ちょうど人の指と同じぐらいなんですよ。なんで多分、iPhone の操作多分全部できちゃうんですよね。はい。みんな肉球見して。あ、そうそう、顔持ってていいね。ちょうどね、この肉球がね。ん？肉球がちょうど、ほら、人の指と同じぐらいなんですよ。だから押せるんだろうね。ということで、iPhone のロックシリーズに続き、ちょっと B の指でやってみました。ガチャ引けるみたいなんで、なんか、こんなのもやってみてくださいみたいなのあったら教えてください。ということで、以上、今日の水溜りボンドでした。いや、すごいな、終わった瞬間。ちなみに、B に一番最初にあげたおもちゃ、もう、これ骨だった部分もう真ん中しか残ってない、噛んじゃって。でもこれが好きで、これとかあげてるんですけど、全然これで遊ばないで、これで遊んじゃうんですよ。ね。いける？いける？見ていく？いこう？はいはい。ということで、じゃあね、ちょっと緩い動画になっちゃいましたけど。あ、持っていて。うい。急に見たの？カメラ。いく？はい、じゃあまた。